メだ。できます。いってらっしゃい。池袋まで行くみたい。逆だよ。あれ今一瞬前出たよね。あ、行った行った。あ、おい。あ、これで3本目か。これ。2番線に東駅止まりの電車が参ります。ご乗車できます。ご注意。では、
よろしくで